あ、はじめまして。あ、藤川さんですか？そう。メガネ。メガネなかったんで。メガネかけてないと分かんない。お互い分かんない。向こうもメガネかけてないと見えない。そうですね、メガネかけてたんで。はい、特に話すことはないと思うけど。本題始まりました、藤川さんです。さあ、すっごい久しぶりに、はい、藤川さんにも出てきました。はい。はい、ってことで、ここにはそうだね、初めてやってきた。はい、始めます。始めましたけど、はい、今どうしてるんですか？今、関西外大の短大で英語を学んでいる。うん、お、専攻が英語。はい、英語です。何の授業があったりするの？必修が英語で、あと英語の教員になるための英語教育法。うん、ああ、教授法のやつがあるっていうのね、来てたもんね。だってこれどうすればいいですかと思って、あ、そうそう、メッセージ来てたから、あ、教授法やってんだなって思って。分かんなかったです。模擬授業がこの前あって、おお、ほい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 、その映像を YouTube 上でそのうち流しますよみたいな、ほいほいほい、なってるんですけど、うん、まあまだ。そうなんだ。いや、流すのどうなの？映像誰が撮ったの？友達が撮ってくれて、で、僕が普通にバーってやって。何分ぐらいの動画なの？10分です。お、何についてやったの？中学英語の、うん、これカバンの中に物いっぱいで、サンシャイン、あ、サンシャイン、あ、そうだ、サンシャインだ、なんたらエヘマンと、あー、これのここからここまでみたいなやつだよね。 Face for Elephants ね、はいはいはい、この授業をやったみたいな感じで、うん、へー、じゃあどんなんだったのか、どうぞみたいな。ここで流れるみたいな。流れるんですか？わかんないよ、映像くれたら流すけど。恥ずかしい。ということですね。中3のやつだね。あ、そうです、そうです。どうだった？え、授業してみて、うん、いやー、初めてでしょ、だって初めてやりました。まあ、わかります。授業初めてってめちゃめちゃ緊張するじゃないですか。だから英語教授法の授業でみんな初めてこうやるから、はい、もう慶応でもみんなこう緊張してて、俺だけほらもうやったことあるから、はい、全然難しくなかったけど、はい、やっぱみんなすごい緊張してたもんね。もう本当に硬い。ここ、あ、そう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 、塾のバイトしてればできるけど、やったことないと。近々塾のバイトに、うん、今一応申し込んでる段階で、うんうん、今合否を待ってる感じなんです。おお、そうなんだ。じゃあそのバイトも始まるかもしれないってことですね。ああ、そうです。時給結構高くて、うん、うん、塾講師だもんね。ここはなんかやってますか？一応サークルにも入って。おお、サークル、うん、何やってんの？あ、今アウトドア部っていうの。アウトドア部、何やんの、アウトドア部って。キャンプ行ったり、おうおうおう、登壇したり。はいはいはい。あ、そうなんだ。どっか行った？まだ近くのよくわからない山行ったんですよ、うんうんうん、山行って体調崩して吐いたっていう。飲んでないですよね。何を？酒、酒。飲んでないです、飲んでないです。本当に運動神経だけは悪いんです。なんでアウトドアにしたの？楽しそうだなって。勧誘とかなかったの？こう、入りませんかみたいな。特にはなかったんですけど、うん、地元がもう本当に山で囲まれたところだったんで、うん、で、身近だなと思って。なるほどね。そういう選んだわけですね。はい。じゃあ大学生活はそんな感じで、一人暮らしってやってるの今まで？一人暮らしです。大変じゃない一人暮らし？はい、自炊もまともにできてないし、洗濯もまともにできてない。どうすんの？いや、ほんと一人暮らし大変ですから、はい、いきなりやれるのってね。どうしていくの？これからこれやりたいとか。 YouTube をやっていきたいんですけど、はいはい、なんか編集がよくわからなくて、うん、ああ、そうだね。そう簡単にできるもんじゃないし、あとは誰かに頼むしかないじゃないですか、ね、あ、やり方を教えてもらおうかなって思って。いや、そう教えてね、できるもんじゃないんだよね、編集って。そう簡単にできるもんじゃない。あれやっぱり自分でいじっていかないとわかんないから。あ、そう、はい、自分も完全にやりながら、これどうやってやるんだろうと思った時はググって。それでやったから。ベテランチなんか iPad でやってるしね。iPad なんですか？そういうの。じゃあ携帯でもできるの？できるよ、一応。うん、まあまあ、サイズが大きいやつになると大変だけど、はい、携帯で撮ってやるってことは全然できるし、とか、まあ、あとは募れば絶対やりますみたいな人は出てくるとは思う。つぶやけば。そうそうそう、やってくれる人、伝えてやってくれる人が出てくる。金銭的に厳しいんで。そういうのがお金はいらないですっていう人もいる。あ、いるんですか？レントとかそれでやってもらってたよね。あ、自分でやってたんじゃないですか？じゃないじゃないですか、人にやってもらってたから。そういうのもまあ募ればあるかもしれないですけど。え、他は？まあ、会社、まあ、起業したいなって。起業？会社作るの？まあ、はい、起業したいなって今、うん、本当に薄々っていうか、はい、大阪のこれまで出会ってきた中で、うん、大阪に出て
行ったらなんかいろんな社長さんと今仲良くさせていただいてて、そうなの、あ、塾の社長がいて、うん、でその人と今すごい仲良くさせてもらってて、塾作りたいってこと？塾というか、うん、教えるんじゃないんですよ、うん、ただ僕がやってた勉強法をそのやってもらうってだけで、うん、いや大変じゃね？だってほぼ寝ないじゃん。まあ寝てないですけど。それできないよ普通の人に。いやでもあの何個かあるんですよ。まあ企業秘密なんで。企業秘密なんだね。動画内で話せないんですけど。まあ今勉強中で進路の相談のコンサルとかやってみたいな。うん、おおなるほどね。ああ進路コンサルか。でも進路コンサルっていろんな経験しといた方がいいからな。だからどういう道があるって自分も知っておかないといけないから。はい。へえ。でも先生にはなりたい。なりたいです。起業もしたいと。起業もしたい。なるほどね。今先生って公務員じゃないですか、高校の先生。公立はね。あ、はい。公立だったら起業できないよ。ああ、なんか噂で、うん、今副業してる公立の先生とかいたって聞いたんですけど。うん、噂で、噂って、まあ、いるよいるよ、いるけどそりゃ、うん、そりゃいるけど。ダメだよ。いずれそうなっていくみたいなの聞いたの。まあその可能性はなきにしもあらずだけど、普通公立の先生って忙しすぎてまずできない、はい、あできない業務がとんでもない量あるから。あけどまあもちろん業務が少ないとかなんとか転職しようと思ってそうやってやる人はいる。で私立は関係ないから非常勤講師をやってっていうんだったら、はい、常勤は厳しいね私立でも。あ常勤だと他やるっていうのはダメっていうところは多い。で非常勤講師であれば別にそういうのはないから。でだって非常勤やりながら予備校で働いてたし、はいはい、そうそう全然。でも非常勤だと変わんないけどね、塾の先生とあんまり場所が学校になるだけで、あその教えて帰るだけだから、はい、だから生徒指導とかをしたいかしたくないかには部活指導をしたいかとか、あやりたい、やりたいんかい。だったら常勤で、非常勤の先生はやんないからそれを。あ何部教えたいとかな、あの演劇部。演劇部なの？嘘、意外も意外なんだけど、なんで？高校3年間演劇部入ってたんです。そうだったの？はい、英語の先生も本当演劇の先生で。ああ、そうなんだね。で、英語もマンツーマンで教えてくださって、うん、演劇の指導もしてくださって、うん、いろいろ相談にも乗ってくださって。そうだったんだ。今退職されて、うん、非常勤で僕の母校で働いてます、うん。あ、そうなんだ。そういうのもあるからね。まあでも起業と常勤はどっちか一個しか、まあ、普通に考えたら選べないので。そうですよね。今なんか悩みとかないんですか、つらかびとか。今痩せすぎて困って。痩せすぎて。まあ確かにそうか、そう言われりゃそうだね。前に会った時と比べたらだいぶ痩せたね。はい、これ脱げば多分分かるんですよ。あー本当だね、確かにそうだね。それなにやっぱ食べるものが変わった？食べてないですね。ほら一人暮らしになるとさ、ほらまともになんか食べれなくてとかってあるからさ、食べずに家帰ったら寝ちゃうみたいな感じ。それぐらいなんか困ってることとかは。あ、英語。英語かい。英語が、トイックとか受けてくるの？どうする？あ、受けてきます。おこの前受けたばっかりで、おまあ、結果はこの6月受けたってこと？6月の20とか。ああ、学内のトイック。あ、学内なんか IP だね。学内トイックと校外テストって何が違うんですか？学内でやってるのは団体受験 IP テストだから、過去問トイックの。あ、あれ過去問なんですか？うん、過去問。そうだよ。あ、だから使い回しとかって言われてる。そう、使い回し。どうだった学内？いやー、なんか見たことある問題があるなとか。そんなことないっしょ。それはないっしょ。いや、文法で一問あったんですよ。似てるのはあるけどね、まあ、似てるような問題が、まあ、まだ学校生活はその友達はどうなの？あ、結構、うん、男女関わらず、限らず、関わらずどっちでもいいよ、大丈夫。結構たくさんできました。へー、はい、だって知られてるでしょ。なんかあんまり知らない人の方が多いんですよ、うん。はい、その方がいいと思うけどね。はい、でもやっぱり声かけてくださる人がいて、うんうん、嬉しいなみたいな。おー、嬉しいと。たまに冷やかしで来る人とかいらっしゃるんですけど、うんうん、ほぼスルーしてます、そういう人。いいよ、それでいいよ。久しね、坂上君の教室の、あれ、早稲田落ちた人じゃねとか言われる。知ってたし、僕もこっくり掃除した人じゃねみたいな感じで。まあまあね。はい、こういう感じでした。はい、なるほど。こういう感じで、じゃあ、まあ、今後もね頑張って
はい、英語の勉強を続けていってもらえればいいと思うので、はい、頑張ってください。はい、ということで、はい、はい、何、まだあるのだ。あっつったから今、まだあるの。いや、一旦閉じた方がいいかな。はい、じゃあ、はい、じゃあ、はい、今回、藤川さんに教えていただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。そうだ、共通テストの成績開示か。でも、炎上はもうするんですよ、あれ。こんなの。やばっ